日かと恐れていた、いつの日かと夢見ていた。心目覚め翼広げて旅立つ日だぐら、己つなぐ鎖断ち切り、心縛る闇を切り裂く光の戦士だぐら、目指せ遥かな地平、さらば優しき日々を、もう戻れない、もう帰れない、太陽の牙だぐら。弁務官に2、3お聞きします。地球側が呼びかけた和平交渉に人民解放政府側が応じるという予想外の進展に正直なところ驚いているわけですが、ドラン・カシム評議会議長の容体が優れないというのは事実ですか？事実です。極めて危険な状態と言わざるを得ません。私としては閣下がこの危機を乗り越えてくれることを祈るばかりです。危険な状態というのは家族に知らせるというくらい病状が悪化していると解釈していいんですね。ええ、ご家族にはすでに知らせてあります。私としては閣下の心情をお察しし、解放軍におられるご子息をもお呼びするつもりです。待ってください。親子といっても現に2人は敵同士のはずだ。敵という言葉は今は当たりません。現に私と同席している人がどういう方か、あなた方はよくご存知のはずです。言ってみれば時代は大きく変わろうとしているのです。なるほど、雪解けムードを感じさせる処置ですな。すいません、握手していただけませんか？地球側は人民解放政府を唯一デロイヤの代表政府として承認する意向であると今弁務官は言われた。ということはフォン政権、つまり地球側が8番目の州として認めてきた州政府を地球側は一切認めないということですか？その通りです。州政府を撤廃し革命政府を承認するのは地球側にとっては極めて厳しいものですが、これも歴史の流れ。戦いを終わらせ新しい関係を生み出していくためにはやむを得ないでしょう。戦いに終止符を打ちたいという双方の歩み寄りは非常に結構なことだと思うんです。ただ素朴な疑問は、なぜこの席に人民政府の代表であるサマリン博士がいないのかということなんです。そのあたりが聞きたいんですよ。何か特別な理由でもあるんですか？いや、特別な理由は何もありません。サマリン氏に代わって私が交渉の場に出てきたのは、あくまで地球側の真意を知ることと予備折衝の段階だからです。するといずれは表舞台に出てくると？当然です。考えてもみてください。地球側から呼びかけが来たからってハイハイと博士を送り込んで、もしそれが謀略で逮捕なんてことになったらたまりませんからな。これはきつい。何かあるよ。和平交渉と言ったって肝心のサマリン博士の名前は出ても姿はない。それに既得のドランカシムに息子を面会させるのだって、どう見ても地球は常に人道的立場を貫いているとデロイヤに向けた弁務官の宣伝としか思えん。とにかく支局には戻らずしばらくこっちで取材を続ける。地球の本社への連絡は頼んだぞ。お待たせ。あの中で一つの時代が終わろうとしている。クリン君、
早く来い。向こうへ着いた途端逮捕なんてことは絶対にないだろうな。私は現に北極ポートから来たんだ。それに向こうにはカルメル氏だっている。事態は大きく変わったんだ。人道的立場かなんか知らんまってどうも信用できんばい。信用するしないは勝手だよ。なんてや、俺たちはクリンの仲間ぞ。心配なのが当たり前だろうが。だらし。ああ、連絡あり次第頼む。少佐も心配しておられる。少佐、話は聞いている。行ってきたまえ。悔いは残さぬ方がいい。ありがとうございます。すぐ帰ってくる。気をつけるんだよ。間に合えばいいがな。とにかくサマリンを殺さなかったのは賢明でした。生きてさえいればあとはどうにでもなります。あなたは簡単に言いますが、私にしてみればサマリン支持派をどう納得させるか大問題ですよ。いいですか、カルメルさん。サマリンは地球側が人民政府を承認することで北極ポートを制圧する大義名分を失ったんですよ。つまり革命は成功したんです。その彼がこの先表舞台に出てきたとして、自分はカルメル派のクーデターで軟禁されたので北極会談交渉は認められないとしてなおも戦う姿勢を見せたら、誰が彼を支持します。すでに目的を達しているのにそれでも武力闘争を続けるとしたら、もうこれはただの暴力分子としか人民の目には映らないでしょう。それはそうですが、やりますか？いや、結構です。私はこっちをやらせてもらいます。あなたが酒をやるとは。私だってギリギリで勝負しているんです。まあこういうことも必要なんですよ。私も少し安心しましたよ。あんたもやっぱり人間だ。博士だってバカじゃありません。これ以上戦いを続ければ人民から非難され孤立することはわかるはずです。私が避けて通れないのは、今この近くまで来ているサマリン支持派の兵士たちですよ。彼らは博士が直接自分たちに説得に来ないのはおかしいと不信を抱くはずだ。一両日中に手を打ちましょう。手を打つ？連中を挑発して向こうから戦闘行動に出てこさせ、暴力分子であるとの大義名分を内外に立て一掃するんです。つまり早急に人民解放政府内からサマリン支持派を排除するんです。彼らを排除？あなたのためです。考えてもごらんなさい。あなたはフォンシュタインに代わってデロイヤの代表になるんですよ。サマリン支持派を組織に内包したままであなたの政権が誕生したところで、そんなものはすぐにひっくり返されますよ。私だったら迷いませんね。革命を成し遂げた人物としてその名を歴史に残せるんですから。こんなチャンスは誰にでもあるものではない。私は最後までサマリン博士を代表にしてくれと公式の席では要求する。それでいいのなら。結構。建前上でも何でもその方が自然というものですよ。これからは私とあなたの時代なんですよ。私がなれる人民政府のトップの座に。私だ。弁務官、閣下のご家族が到着されましたので軍病院にご案内しました。ああ、ご苦労。私は出迎えはできないが奥様によろしくとお伝えしてくれないか。わかりました。もう用はない。あのうちには。お待ちしてました。ロイル様とサラ様は？ロイルは二度とデロイヤには来たくないと自宅で待ってる。サラは上の子が病気でね。そうでしたか。ドナンの容体は？思わしくありません。さあどうぞ、とにかく病室へご案内します。万一のことがあっても絶対に立場をわきまえて取り乱したりはしないでください。いいですね、お母さん。分かっています。
あなた。あなた。ご無沙汰しています。クリン君も間もなく見えるはずです。呼んだのか。はい。あんな貸向けの恥を呼ぶ必要はない。でもこれはお父さんの希望されたことなんです。ん？父があいつを。父さん。認めん。独立は認めんし妥協する気もさらさらない。いいかクリン、デロイヤ人も地球人も同じ仲間だ。デロイヤ人は同じ仲間だとは思っていません。思っていないのは少数の跳ね上がった連中だけだ。違います。ほとんどのデロイヤ人がそう願っています。一部の連中だ。お前は奴らに利用されているんだ。利用されてなんかいない。利用されているだけだ。いいかよく聞け。わしはデロイヤの独立を認める気も奴らと手を結ぶ気もさらさらない。地球人類のためにいずれは完膚なきまでに叩き潰すつもりでいる。父さんはこれ以上私を怒らせるな。たった今この場から地球へ戻れ。父さん、僕は父さんに何を話したらいいんだ。クリンのやつ逮捕されるなんてこと絶対ねえんだろうな。もしそんなことになったらただじゃおかねえ。北極ポートへ乗り込んでやる。もし親父さんが死んだらクリンのやつ一緒に地球へ帰っちゃうんじゃないのかな。行くにしたって俺たちに黙って行きはしねえさ。なあ、そうだろうみんな。博士の意思で和平交渉に応じたというが、それ自体が信じられん。それと博士の生の声も姿もこっちは見ていない。どう考えても妙だな。少佐、私がドガへ行ってこよう。君が？うん。どうも腑に落ちないことが多すぎる。うん。こっちだ。地球人のくせしやがって。親が偉いさんだと思って調子に乗るなよ。おい、よせ。早く行け。クリン君、兄さん。待ってるよ。お父さんは君を。いい加減にしてくれないか。ここは病院だぞ。対面の写真だ。許可をもらってるんだ。おい、室内での写真だけはやめよう。本当？やめとこうよ。なあみんな、そこまでは。あ、来たか。父さん。クリン。ドナ、クリンが来たぞ。父さん。いいのか、ラビン。すまないがクリンと二人だけで話がしたい。みんな席を外してくれないか。クリン、今のうちに話すことがあったらしておきたまえ。これが最後になるかもしれん。容体が変わったらすぐ呼びたまえ。
痩せたな、クリン。父さんこそ。そこへ座れ。父さん、まだ僕のこと怒っているだろうね。昔ニールが言ったことがある。人間は生まれてきた時と死ぬ時は周りの人を見上げているとな。ここへ移されてきてからどういうわけかお前のことばかり考えていた。父さん、僕ごめんなんて言わないよ。言わんでいい。お前はお前の信じた道を進んだのだ。ただこれだけは言っておきたい。わしはお前たち家族の父親であると同時に地球人類の父親の役目も持たされていたのだ。お前もやがて家族を持てばその者たちの幸せを切に願うだろう。もしお前の子供たちの明日が絶たれるとしたら子供たちのために何かをするだろう。人類は地球を食いつぶしてしまったんだ。父さん、人類にはデロイヤが必要なのだ。デロイヤさえ抑えておけばやがては他の資源豊富な開拓性への道も開ける。でもデロイヤ独立したって青函断交なんて絶対しないよ。あるいはお前の言う通りかもしれん。だが独立されてから交渉したのでは遅いんだよ。それは父さんの考えでしょ。でもみんなが信じ合えるよう努力していけば。お前だって変わるさ。例えば権力を手に入れれば。欲しくないよそんなもの。自分がそうだからといって他人も同じだと思うな。ひとたび権力を手に入れれば人間は変わる。人間の脆さ危うさを嫌というほどこの目で見てきた。そしてわし自身がその代表的な人間であったかもしれん。やがてわしは心に決めた。地球80億の家族の命を守る父親になろうと。わしの命がそう長くないと知った時、わしは決心したのだ。わしのやってきたことは私利私欲でやってきたのではない。父さん。いや大丈夫だ。息子であるお前が敵に回るとはとんだ誤算だったがね。僕は父さんのやり方を認めてなかったけど、でもそれが私利私欲のためじゃなかったって聞いて嬉しいよ。クリン、お前もサマリンも急ぎすぎている。人間の本質は変わっていない。でも父さんの考え方寂しいよ。父さんこそ急ぎすぎているんだ。もっと人間を信じれば。こんな細い手じゃなかったよ。覚えとるかクリン、お前と初めて海に出た時のことを。覚えてるさ。太陽が眩しかった。やってみるか。それクリン、自分の信じた道を生きろ。ただわしの言ったことも忘れるな。父さん。母さんを呼んでくれ。母さん、父さんが来てくれって。父さんによく謝ったろうな。黙ってないで何か言ったらどうだ。兄さん、父さんもうすぐ死んじゃうよ。バカを言うな。父さん、今きっと母さんにお別れを言ってるんだ。あなたいかん。旦那様。親不孝者め。カンフルだ、急いで。はい。血圧がどんどん下がっています。手圧剤を25ミリので。はい。
角度に弱まってきました。マッサージの用意だ。それ。新政権からサマリン支持派を排除すべきです。あなたの手で早急にした方がいい。手は貸しますよ。あ、私だ。何？なくなった。そうか。父さん、父さん。歴史とは時の流れの必然か、それとも神の気まぐれか、意外や人が仕組むのか。植民の星に妖怪が笑う。笛吹けば人は踊ると妖怪が己の書いた筋書きに酔う。次回武装解除。 Not even justice. I want to get truth. 真実は見えるか。星が流れて願いをかけて二つ数えて夢砕け恋しさかけらのフラッシュバック心細さに後振り向けば幼い夏の日スローモーション